大森市長が定例会見で明らかにしたものです。岡山市の放課後児童クラブには、現在、市立小学校の4分の1にあたる9410人が在籍している一方で、定員が埋まり、利用できない待機児童は193人に上っています。岡山市は、新たに2つの施設を建設するほか、14のクラブで定員を増やし、231人分の枠を拡充するとしていますが、それでも来年度、およそ600人の待機児童が見込まれています。お子さんを持つ親にとっては、非常に負担を軽減できるということでもあるんでですね、力を注いでいきたい。岡山市では支援員の確保などを進め、再来年度には待機児童ゼロを目指すとしています。